こんにちは。ニュージーランド在住のセイです。今回はトヨタクラウンロイヤルサルーンのレビューをしてみたいと思います。まずこの車に乗って感じるのが内装の良さですね。私の父はゼロクラウンという2003年式のクラウンにこれまで乗っていたんですが、その時のものと比べると圧倒的に内装のデザインが良くなっています。まず木目調のパネルなどの色使いや、そしてレザーを使ったダッシュボードあたりですね。このあたりの色使いやこのデザインの立体感がとても美しいと思います。以前のクラウンに比べてぐっと高級感が増してるなぁと感じます。そしてこの車に乗っててとにかく驚いたのが航続距離の長さですね。満タンに給油した直後では航続可能距離が950キロと表示されました。そして実際にその後も300キロ以上走ってるんですが、別段この航続可能距離が元々の表記からどんどん少なくなるなんてこともなく、むしろ遠出していた分実際の予測よりもはるかに長い距離を走れてる感じですね。ここ 2,3 日でもう350キロ走って、私が持っているプラドや RX8 の場合だったらもう急いでガソリンスタンドを探さないといけない状態になるんですが、まだまだガソリンのメーターは3分の2以上のところを示していて、まだまだ余裕で走っていけますね。この頻繁にガソリンスタンドに行かなくてもいいというのがとても私にとってはありがたいです。正直私にとってガソリンスタンドで給油するというのは煩わしい作業の一つなので、今乗ってる車もできることなら500キロぐらい走ってくれたらいいのになぁと実は感じることが常々あります。その点この車はもう500キロ600キロどころか900キロ以上走れるので、もう本当に給油のことを気にせずに好きに遠出して、そして家の近所の通い慣れたガソリンスタンドでスッと給油して帰る、そういうことができるので、これは本当にいいですね。単純に燃費とそのコストとかそういった問題だけでなく、この煩わしさから解放されたという気持ちよさ、こういった面でもこういうハイブリッドカーを買うメリットは大きいと思います。気分的に圧倒的にいいですね。そして、運転席と助手席ですね。このシートの背もたれの横の部分の張り出し、特にカーブを曲がるときに、体を支えてくれる部分なんですが、この張り出しが以前のモデルよりも大きく前に出ているように感じます。おかげでちょっとした峠道とか、その他には交差点を曲がるような時ですね、そういうちょっとクイッと小さく曲がって遠心力が強くかかるような場所、そういう時に、この張り出しが体を支える手助けをしてくれて、とても、乗りやすいですね。必要以上に力む必要がないといった感じですね。おかげでこれはちょっとした峠道に行った時にも運転がしやすいなと感じる要因になっています。そして実際に運転した感覚なんですが、これが本当に素直なハンドリングで思った方向に曲がってくれるといった印象ですね。特にハンドルの硬さは低速時とあと巡航時で硬さが変わるようになっていて、車庫入れなどでたくさんハンドルを回す機会が多い低速時ですね、この時はハンドルがとても軽くなります。そして
40キロ50キロとかその辺の速度になるとハンドルの感触が重ためになって、一気に今度は運転しやすい程よい重さを感じます。峠を走っている時に感じたのがサスペンションの動きの良さですね。これがスタビライザーもしっかり効いているのか、峠のコーナーで車体がほとんどロールすることなく、かつ路面の細かな凹凸をしっかり吸収してくれてて、本当に思った通りのラインをしっかりと走ってくれますね。これが本当に気持ちがいいです。変なアンダーとかオーバーステア気味な動きというのがなく、本当にオンザレールというか、ロール、これといったロールもなく、しっかりと思い描いたラインをスッと走ってくれます。これは本当に気持ちがいいですね。ショックアブソーバーなどもしっかりいいものがついているということでしょうね。これは別にクラウンアスリートなどのようなスポーツモデルでもないにもかかわらず、走りやすくて、しかも運転してて気持ちいい、そんな仕上がりの車になっています。普段は街乗りで乗り心地のいい車、そしてちょっと峠とか行ったり遠出した時とかですね、そういう時に気持ちのいい状態を保ったまま走ってくれる、実にバランスのよく取れた車だと思います。そしてこのモデルはハイブリッドモデルで、ガソリンエンジンと電気モーターで駆動しているんですが、このガソリンエンジンが動き出す時、止まる時、特にこの時に大きな振動もなく、走行中に関して言えば、いつエンジンが動き出したのか止まったのか意識していないとわからないレベルですね。今のように冬場に運転していると、信号待ちなどで停車している時に暖房のためにエンジンが作動することがあります。そういう時にはさすがにものすごく静かな状態なので、エンジンが動き出したなという音も振動も感じるんですが、普段走行中はいつエンジンが動いたか止まったか、そういうのは特に意識することなく運転することができるので、変なストレスを感じることはないです。そしてこの車には走行モードというのがいくつか用意されていて、雪道を走る時用のスノーモード、それから燃費重視のエコモード、そして、バランスの取れたノーマルモード、そして最後に加速重視のパワーモード、こういった4種類の走行モードが用意されています。エコモードは文字通り燃費重視で、アクセルを踏んだ割にやはり加速していかない、アクセルをグイッと踏んだ後からじわっと加速してくる、そんな感触ですね。特に停止した状態から発進するときは、まず電気モーターだけで、少し加速をして、それからエンジンが作動してエンジンとモーターを使って加速しだすといった感じですね。これがパワーモードなどになると、ブレーキを離してアクセルを踏もうとした瞬間からエンジンがかかり始めて、そしてかなりエンジンの作動割合も高くなってるんですかね。今度はグイッと背中を押されるような感覚になります。アクセルに対する加速の反応も良くなって、踏んだら踏んだ分だけ加速していくといった感触になりますね。ノーマルモードはちょうどその中間でバランスが取れたものといった感じですね。ただエコモードでも走るのがつまらないかといえばそんなことはなく、この感触に慣れてさえしまえば峠でも気づかずにそのままエコモードで走ってしまうということもありますね。実
際私もこの車を 2,3 日借りて遠出したんですが、特に峠とかあるいは長い上り坂ですね、こういった時に別段力不足を感じるようなことはなく、意識しなければエコモードのままでそのまま峠も走っていくことができます。あとはエアコンも様々なモードが設定されていて、車内全体を温める状態、あるいは全席集中モードという1人か2人しか乗っていない状態の時に前の席にだけエアコンの風を集中することで、より燃料消費を抑えてくれる機能もあります。そして基本的には液晶パネルで全部操作するようになっていて、温度も左右独立で制御できるようになっています。これもなかなか便利ですね。さて、このクラウンという車、総括すると確かにそこそこお値段のする高額な部類に入る車ではあるんですが、やはりその値段に見合うだけの乗り心地の良さ、そしてそれに伴った運転している時の満足感や心地よさ、気分の良さですね。そして十分な燃費の良さによる航続距離の長さ、そしてそれによる煩わしさの少なさ、そういった面でもとてもいい車だと感じました。やはり車はどうしてもコストとの兼ね合いがありますが、いずれ車を買う予定がある方はこの機会にぜひこういった車も検討されてみてはいかがでしょうか。では以上で今回の動画は終わりです。面白かったよという方はこの機会にぜひチャンネル登録をお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。